どうも、アーサーです。ポケットモンスター、ウルトラサンムーンやっていきます。ということで、今回私が厳選するのは、色違いの足まりでございます。はい。しかも、ただの色違い足まりじゃない。性別メスを厳選します。で、僕もすでに色違いの足まり3匹持ってるんですけど、これ3匹とも性別はオスでした。残念。ただね、やっぱり足まりは、メスじゃないと、ダメなんですよ。ただ、メスが、出る確率相当低いです。御三家のメスが出る確率はですね、8分の1。で、今回僕は光る守り国際負荷であるので、512分の1で色違いが出ると。512分の1を引いた後、8分の1を引かなくちゃいけない。頑張ろう。はい、来ました。結構早かったね。245回か。さて、あとはメスが来れば終われますね。頼むよ。いや、もう来てもいい頃だと思う。で、これ4匹目だからね。頼む。じゃあ、押すかーい。来た、メス来て、メス来て、お願い。いやー、もう来てくれ、頼む。いやー、これ確認する瞬間が一番緊張するね。頼むぜ、マジで。ほんとに。全部押す？まあ、マジ？あ、もうこれ確認するまでもないね。全部押すか。マジか。心折れちゃうな、これは。マジで確率低いな、メス。そんなことあんの？これ 3DS の厳選はスイッチと比べね、結構時間かかるんですよね。あー。いや、でももう終われない。もう終われませんわ。いや、絶対後悔するから、オスの色違い足まり使うと、間違いなく後悔するもん。俺、こういうのは妥協できないんで、もう絶対メスが出るまで終わらない。あ、でももう1ヶ月以上経ってんだよな。ここで終わったら全て無駄になるからな。今までかけた時間が。もう後には引けないんだ。来たー。これ何匹目だっけ。5匹目、5、6匹目か多分。さて、せめてメスがいてほしい手持ちに。頼む。よっしゃ。やばい、これマジで来たかもしれん。いや、どっちだ、オスかメスか。うわ、これもうメスだったらよかったのにな。どっちも片方押すかよ、もう。いやー、頼む、なんこれ、あの、いや、これ、多分メスだな。メスに来てる。いや、俺は信じてるよ。お前が色違いだということを。来いよ。来いよ。お前マジで一番精神的に来ることをしてくれたな、こいつ。許せねえ。いやー、もう、いあれ、今来てた？ちょっと待って、見間違いか？
今なんか来てたよね。来てなかったね。あー嫌になる音だな。なんだこれ。お、お、来た。来たわ。外何やってんの、もうこういう時に色違い来るのやめてほしいな。工事でもやってんのかね。はい、来ました。これなあ。あ、終わった終わった。あ、終わった。メスだったわ。あ、よかった。あ、もう今なら全てを許せるわ。うん、ちょっと外の音うるさいけど今なら俺笑って許すわ。よかった。あー終わりました。3748回か。でこの前に3匹出すのにね1700回くらいやってるから実質5000回っすね。でマジで外うるせえな。いや、で8匹目で来たのか。あー8匹目で来ましたね、メスが。あれ御三家のメスって何分の1で出るんだっけ。8分の1だっけ、9分の1だっけ。ちょっと忘れたわ。もういいや、もうどうでもいいや。はい、終わりー。あー、でも達成感あるわ。御三家の性別メス厳選はね。あとはこれで、まあ、剣盾に送る前にウルトラサンムでリボンコンプリートすれば OK ですね。そう、今回ねリボンが欲しいから 3DS で厳選しました。まあ、そうでない方はスイッチの方がいいかね。え、 A05V 来た。A05V の性別メス、アシマリ。やば。完璧すぎる。あー、情報これ大事に使うわ。はい、ということで、今回は以上です。皆さんもぜひやってみてください。ご視聴ありがとうございました。